ってもね、うちね、インフルエンザにはね、一回もかかったことないよね。インフルエンザだけが風邪じゃないけどさ、インフルエンザかかったことなくてさ。いや、いつもね、これはインフルエンザやろうと思って熱出ると、いや、これはインフルエンザやろうと思って会社に行って、鼻から綿棒突っ込まれるんだけど、うん、陰性ですねって言われてインフルエンザじゃないだとみたいないつもただの風邪で普通に熱が出るだけなんだよね。うちインフルエンザにかかりにくい血筋なのかもしれない。まあでもインフルエンザもね、やっぱすごい高熱が出て辛いって聞くから、もうかからなくてもいいかな。うん、昔はちょっとインフルエンザに憧れを持っていた時期もあったけどね。なんかインフルエンザにかかるとさ、もう問答無用でさ、1週間ぐらい休まなきゃいけなかったりするじゃん。それでなんか学校のみんながさ、問答無用で休んでるの見てさ、いいなあ、あんなにお休みして、あんなにお休みしたらきっとお母さんが優しく看病してくれてるんだろうなって思うと、うちもインフルエンザにかかりたいって思ってた幼少期の頃がありましたけれども、今となってはもうインフルエンザはかからなくてもいいと思っています、うん、だって普通の熱出た時に、いや、うちもさ、扁桃腺が腫れやすいからすぐ熱出るんだけど、なんかちょっとストレス感じたりするとすぐ扁桃腺がカーって腫れてすぐ熱出るんだけど、それで熱出るともうなんかちょっと熱出ただけでうわ死ぬって思うから、ね、インフルエンザなんかかかなくていいわ。